こんにちは、南です。九州の西安からいただいた養豚西田が回収が完了しまして戻ってきましたので、まあこれの試し切りっていうんですか、あとフェザーの練習と、ちょこっとね焚き火もしようかなと。若干ちょっと風があるんですけど、まだ大丈夫かな。でナイフの方なんですが、さすがプロの切れ味っていうんですかね。一度一度ねプロのね研ぎ師さんの刃っていうのはどんなものか見てみたかったもんで、すごいっすよやっぱり。すごいんですけど、私のね修行が足らんのですよね。もうほんと力もなくスルスルっといくね。あとは南が修行すればもうちょっとマシなねフェザースティックを作れるように、先ほどお見せしましたけど、大量のフェザースティックを作りました。どれもこれもなかなか残念なねフェザースティックですけど、あとは諦めず、少しずつやっていこうかなと。あっちひとまずは今日はお泊まりじゃないんで、本当言うと朝7時ぐらいに来たのかな。1本いただいたんですが、ここからはノンアルで、どっちにしろここを出るのは2時3時なんでね、じゃあ乾杯。養豚西田に乾杯さて今日はね朝から何にも食べてないんで、こいつで肉焼きますかね。ダイソーの鉄板使えますよこれよっしゃ、いってらっしゃいませ。よいしょ。あっちよし。危ね。
うん、うまっ。うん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 。うん。お、うまっ。久々のステーキも美味しかったです。というわけで、食後のデザートといきましょうね。アウトドアといえば、ね、アウトドアスイーツの王様、焼き芋、ね、これしかないです。もろもろくるんで焚き火にボーンですよね。今日キッチンペーパーでいいか。ひたひたに濡らして、アルミホイル、段取り悪い。うい、ちゃんとアルミホイルも車には積んであるんですよ。よし、 OK。 じゃあこれであとは焚き火にボーンですね。食後のデザートとか言ってデザート食べるまでに40分ぐらいかかっちゃう。よいしょ。せっかくスイーツをいただくのであればお芋を沸かしてですね、おコーヒーもいただきたいという、はい。ただいま12時15分。デザートにありつけるのは1時ぐらいですかね。でもってさらにですね、これ今日は持ってきたんですよ。せっかく日があるんで木豆を持ってきたんで、コーヒーのね、焚き火焙煎といきましょう。久々だね、自分で焙煎するのも。よいしょ。これがまあまあかかるんですよ。結構この量だと結構かかるかな。よっしゃ、 OK。よっしゃ、焙煎 OK。 うい。
焙煎は終わりました。焼き芋くんはまだまだですね。まだまだまだ20分ぐらい、あと20分か。楽しみですね。あ、コーヒー引く用意しないと。よっしゃ、そろそろ一緒。お疲れ様でした。よし、ご会長と行きましょうか。お帰りなさい。よっと、このちょっと手触りからするとすごくいいかもしれない。よし、いただきます。うまっ。やっぱアウトドアスイーツの王様っすよ。いや、コーヒー早く入れなきゃ。段取り悪いな。よし、久々だなこれ。はい、絶対風で飛ぶよね。やっぱりそりゃそうだよね。ちょっと待てよ。これこうやって入れちゃい。おい、今日はポットなしでいこう。やべやべ。よいしょ。まずは30秒蒸らして。よし。今日の自家焙煎のお味は、間違いない。間違いないんですけど、この焼き芋のね甘さがね強くて、ちょっと味が負けてるっていうのかな。こっちが強いんですよ。うまっ。でも大丈夫全然美味しい。
ではでは、このね焼き芋をいただいて焚き火が鎮火したら今日のとこはね帰りたいと思いますね。私の修行不足で本来の実力はお見せできませんでしたが、このね西屋にいただいた養豚西田、こちらもさすがプロの歯ですねね、早く使いこなせるようにいっぱい練習したいと思います。よいしょ。それではまた次のキャンプでお会いしましょう。ありがとうございました。うまっ。